英会話スクール、イングリッシュパートナーズの清家かおるです。酒は英語でアルコ h ール。音節は3つです。アルコ h ールになりますで。アクセントは A につくのでアルコ h ールになります。一緒に発音してみましょう。アルコホール。はい。アル,ルアルコホール。はい、ルール。はい。very good。酒は名詞として使われます。酒の例文はこちらです。一緒に練習してみましょう。 お酒をのぎ飲みすぎたらダメよ。Don't drink too much alcohol. はい。 えー、酒はアルコール以外にも、リッカーという言い方がありますが、ちょっと説明したいと思います。えっと、リッカーはどちらかというと、アルコール飲料と蒸留酒が含まれており、えー、アルコールはアルコール飲料全般と、あとあ、科学的なアルコールのことも含まれるそうなのであの、注意して覚えていただけたらと思います。酒は英語でアルコ h ール。 出張英会話レッスンなら English Partners で検索。オンラインレッスンもやってます。